警備っていうのは礼に始まり礼に終わる。需要に応じて生命と身体と財産を守る。油だけでなく医薬品であったり食料であったり特に水であったりドローンとかヘリコプターを使って運ばなきゃいけないような状況。おはようございます。全空警現任教育講習会学科&ドローン災害対策運搬セミナー東京ということで、こういうタイトルで今日一日また皆さんとご一緒させていただいて学びたいなというふうに思っています。